allá y yo...大好きな瑞希ちゃんへ、こんなことになってごめんね。僕バカだから、いつも瑞希ちゃんを困らせてしまって。でも、瑞希ちゃんはそんな僕にいつも優しくしてくれて、悩んだり、悔やんだりした時も励ましてくれたね。本当に嬉しかった。僕、結局、瑞希ちゃんに愛してもらえなかったけど。でもね、 ずっと楽しかった。瑞希ちゃんといられるだけで幸せだったんだ、今まで。本当にごめんね。ありがとう瑞希ちゃん。それじゃあ、さようなら秋元。 死んじゃったら自殺できなくなるところだったよ。 生きてていいのかな。当たり前でしょ。あなたがいなくなったら、私、瑞希ちゃん、僕たちやり直すことはできないかな。あの日出会った頃のように、もう一度やり直すことはできないのかな。私でいいの。 僕でよければ。秋元くん、瑞希ちゃん。
ごめんね。これからはずっと一緒だよ。行こう、おじさん。ああ、そうだな。大好きだよ、水木ちゃん。私も大好き。